前回の乾杯でこの3人は自信を失いかけた。しかしその試練を乗り越えることで彼女たちは大きく成長した。ここで竜宮小町に勝利することができれば彼女たちの自信は確固たるものになる。今日鍛えた三頭筋の力を見せてやるよ。今日もジムに行って鍛えてきたからな。マジ腕パンパンになるかと思った。このなんか肘から上の部分が結構ねいい感じなんですよ。ここね森ってなってる。俺今日自分でびっくりしたもん。肘からなんか飛び出してるって思ったら三頭筋だった。ジムは朝早いですよ。朝6時、まあ、大体40分か50分に起床、そして7時半に家を出、8時15分ぐらいからレッスンが始まる。そう、今日同じこと言ってた。三頭筋が腕太く見せるなら重要なんで、だから三頭筋鍛えてるんですよって言われた。同じこと言ってたね。いや違うんだよね。楽しいんだよね、普通に。単純にね、筋トレがね、なんかこうベンチとかやってる時楽しくなってくる。ジム前に朝ごはん牛丼食ってますよ。で終わった後にも牛丼食ってる。絶対卵は入れるようにしてる。卵牛丼だね。体重も 65.6 キロをキープします。ぶちかましてやる。あら、そうなのか。それじゃあすぐにでもステージに行ってもらわないとな。よし、とにかく今のお前たちの全てをステージにぶつけてこい。そうだな、鍛え上げた二頭筋三頭筋大胸筋すべてぶつけてこい。今頃あいつら機材の下敷きになってるよ。ちゃんとここだと振り仮名振ってあるんだね。目が合うとき。90年代感あるよな、やっぱこの曲。間違えた。ああ！ダメか。だからプレイステーションとかのさ、なんかゲームの主題歌っぽくない？ロックマン X4 とか、こんな感じだったよ。はあ！よし。まあ、アイドル自体が一昔前を意識してる曲作るのが多いんじゃないかな。天上天下唯我独尊。なになに、なにこのポーズ。サンジのポーズ。ひどいな、この写真ひどくない？すごい写真撮れたな今。とんでもない写真一枚なかった。おやつくださいポーズ撮ってた。あれスキップしたと撮れないのか。でも勝負はこれからよね。アイドルアカデミー大賞を目指して今後も戦いましょう。ああ望むところだ。俺たちもこの勢いでアイエ大賞まで突っ走るぞ。なあユキホ。そうだね、フォルダも見せたいし、ツイッターにベストな4ショットあげたいよな。ハロプロってなんだっけ。あれモーニング娘。んモーニング娘ってハロプロだっけ。あれハロプロってなんだ、わかんねえ。ツンク、ツンクか。ああ、わかる。それはすごいわかる。ツンク感ある曲多いよね。ああ、
本気で相手してもらって3倍差つけたか何かみたいな感じじゃん。ゆきおちゃんバチバチしてるね。すごい煽りだよね。あ、穏やかじゃないなこれ。お二人とも二人だけで話が盛り上がってくるとは大変悪いんだけど。煽るね。あの手袋いいな。なんか雪の紋章みたいなの入ってるの。かわいいよね。なんかあのザビエルみたいな帽子だけはでも許せないわ。あんま可愛くないよね、あのね。ザビエル帽みたいなやつ。それこそ90年代のなんかスケート場にいた人がなんか着てるような服だよね、ゆきおちゃん。ザビエルみたいな帽子じゃない。宣教師が作ってる帽子みたいな。あ、そういえば前回あったな一回。そんなの大歓迎に決まってるじゃないか。出た、なんだっけあれ、増やせるやつって5人ぐらいで踊るやつだよね。アマトーくんってそういえば何歳なんだ。よく考えたら何歳なのか分かる情報ないよね。噂をすればなんとやらってやつだ。あれ、ん、だピ、もしもし、あ、コロコロレコード、コロコロレコード、曲の売り込みですか。メール送った、今すぐ聞いてくれ。でももう夜ですしって電話切れた。強制的に残業決定か。サビ残です。今日は一日が長いな。さてと新曲とやらと、お、このメールだ。再生でしょ。え、何、卒業式？へえ、綺麗な旋律だな。うちのユニット3人でやったには少し静かすぎる気もするけど、しかしそれだけの理由でこの曲を使わないのは惜しいな。誰かこの曲に合った声の子は？え？何？死んだの？あ、ゆきおとか結構ハマりそうだよな。でもまだ歌詞がないみたいだから歌詞は考え。そうだ、例のゆきおの秘密特区の内容、こうしたらどうだろうか。ん、うん、作詞！ソロデビューっていう選択肢もあるんだ。作詞とかしたらいいんじゃないかな。確かゆきおのプロフィールに趣味、ポエムと書いてあったような気もするし、これはいい考えかも。趣味、ポエムか。絶対ゆきおちゃんのノートだけは見ちゃダメな気がする。なんか凄惨なことになりそう。闇と光みたいなこと書いてありそうだもん、ノートに。今どこにいるんだ。お、ほう、え、何てかこのイベント何、こんなのあったっけ。え、引退？ゆきおちゃん、もしかして結婚するのか？え？ことぶき大社？なんだろう、かなり暗い感じだったけど、いや、考えすぎかな。今日はいろいろ疲れてるって思うけど大丈夫か。いろいろ疲れてるって思うけど、ん、不思議な日本語だな。なんだろう、何か思い詰めてるような雰囲気だけど、とりあえずバフを明るくしないとな。ここのところでユキヒョ、実にいいタイミングで俺に電話をかけてきたな。例の秘密特訓の話覚えてるだろ。
実はすごくいい曲があるんだけど、まだ歌詞がついてない。だからその曲に作詞してみないか。それなら実用的だし、きっとユニットのみんなも驚くぞ。何？ゆきぽよ？どうした？なに？怖い。いや、確かにね。本当にそうだよね。知らない男の人がなんか言ってくる。確かにあれは怖いよね。ああ、ゆきぽよ。怖い怖い。包丁とか持ってないよね。包丁握りしめてないよね。もう無理なんで全て終わらせます。死ねえ、くさうーみたいな展開ないよね。鮮血のカップエンド。お前がそんな気を取ってどうするんだ。お前が秘密特訓もしていたのはみんなのためだろう。それなのにそんなすぐに考えがぶれてどうするんだ。なるほど。あんなに3倍差つけて勝ったのにな。あれかな、またアリを踏みつぶしてしまった悲しいなみたいな感じなのかな。あんなに圧勝しといてね。とりあえず追いかけるか。確かこっちの方に走っていたと思ったんだけれど、ちっちゃっ、いるね奥に。ユキ大丈夫か。あざといポーズだ。いいぞ、そのポーズなんだよ。そのポーズが見たかったんだよな。あ、なんか冬服でこのポーズされてもなんか、なんだろう、なんかシャーペンのなんか消しゴムの部分にしか見えないの。あんまりなんかこう腕とかが出てる時にあのポーズは入るよね。シャーペンの消しゴムみたいな感じじゃない？なんか、はために見ると、あの丸くなってる部分。なるほど。ユキポよ。俺はユキポが泣き止むまで、じっと彼女の震える肩を抱きしめていた。そして、この時、一つのシャッターの音が聞こえた。それがこの後あんな結末を引き起こしてしまうなんて。そして一度失敗してもまためげずに頂点を目指していこう。ゆっくり歩んでいこうな。え、やってくれるの？あんまり頑張りすぎたらまた疲れちゃうぞ。うん、あら、本当に。え？治安か？ほう。
これもエンディングでもいいよね。アイドルマスターはギャルゲーじゃないんだ。アイドルと向き合うゲームなんだ。怖いね、この言葉。ユキオっていろいろな泣き方をするよな。うん、なるほど。もしかするとユキオは泣くたびに強くなっているのかもしれない。サイヤ人みてえだな。傷つくたびに強くなっていく。まるでおめえサイヤ人みたいだ。来週ぐらいにはもうナッパぐらいになってるかもしれん。はい、あざとい。はい、すごくあざとい。今のもうここまで多分作戦通りだったよ。はい、今の一回転あざとい。多分ここまでね台本作ってたよ。東京下北沢さん100点あります。100点あざといポイントありがとうございます。わかる、あざといのはいいんだよ。でも行き過ぎたあざとさはそれは劇薬みたいなもんだから。体に良すぎてなんかこうほら毒になるみたいなのあるじゃん。そういうものだと思うんだ。リリース1週間前だ、忘れないようにしないとな。薬だって毒になり得るってことを今日みんなに覚えて帰ってほしいよね。それではアデュー。